お待たせいたしました。ご乗車くださいましてありがとうございます。この電車は準急尾張瀬戸行きです。停車駅は東大手、大曽根、尾幡と尾幡から先、尾張瀬戸までの各駅に停まります。途中北山は24分、3号は35分、終点尾張瀬戸44分に到着いたします。この電車の乗務員は運転士不実で車掌畑佐です。終点尾張瀬戸までご案内いたします。次は東大手に停まります。ドアを閉めます。ご注意ください。
ご注意ください。ドアを閉めます。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。準急尾張瀬戸行きです。停車駅は尾張と尾張から先、尾張瀬戸までの各駅に停まります。北山24分、三高35分、尾張瀬戸は44分に到着いたします。お客様にお願いいたします。電車から降りの際は黄色い線の内側をお通りください。また歩きながらのスマートフォンや携帯電話の操作は危険ですのでご遠慮くださいますようお願いいたします。
ドアを閉めます。ご注意ください。ドアを閉めます。ご注意ください。ドアを閉めます。ご注意ください。次は印馬です。不動産情報センター東和ハウジング尾張朝日店へお越しの方と信頼される医療
ドアを閉めます。ご注意ください。次は朝日前です。思いを形に楽しい家づくりの城山重建へお越しの方と、朝日開発の住宅用地建築条件なしにて好評分譲中、ヒルズ城山公園へお越しの方、各種の予防接種や手術、一般診療と皮膚科腫瘍科診療と深い動物病院へお越しの方は次でお降りください。朝日前です。ドアを閉めます。ご注意ください。次は尾張朝日です。名古屋産業大学、名古屋産業大学大学院、名古屋経営短期大学へお越しの方と、イトンホール尾張朝日セレモニーハウス新井へお越しの方、朝日開発の宅地分譲1500万円台より好評分譲中、ヒルズ城山公園へお越しの方は次でお降りください。ドアを閉めます。ご注意ください。ご注意ください。次は3号
ドアを閉めます。ご注意ください。次は水野です。不動産売買のご相談、信頼の真心の井上不動産へお越しの方、雷を女子高等学校へお越しの方は次でお降りください。ドアを閉めます。ご注意ください。次は新瀬戸です。あなたの町の身近な信用金庫、瀬戸信用金庫本店へお越しの方と、住まいのリフォーム、ガス、水道工事の東海設備工業へお越しの方は次でお降りください。まもなく新瀬戸です。愛知環状線はお乗り換えです。お忘れ物をなさいませんようご注意ください。ドアを閉めます。ご注意ください。次は瀬戸市役所前です。安心の不動産探し、不動産売買のトリトン住宅販売へお越しの方と、中央病院へお越しの方は次でお降りください。
ドアを閉めます。ご注意ください。ありがとうございました。次は尾張瀬戸終点です。お忘れ物をなさいませんようご注意ください。冷めても美味しい話題の瀬戸ご当地グルメ、駅隣の瀬戸焼そば、八方尾駅へお越しの方はここでお降りください。まもなく尾張瀬戸終点尾張瀬戸です。忘れ物なさいませんようおっしゃってください。お出口は右側です。やけは足元にご注意ください。ご乗車ありがとうございました。終点尾張瀬戸に到着いたします。座席や棚の上など今一度お確かめの上お降りください。お出口右側です。ドアから手を離してお待ちください。ご乗車ありがとうございました。